はい、おはようございます。こんにちは、こんばんは。塾長です。私はFM 川越というね、ラジオで、番組を3つ持ってまして、今現在。はい。先生たちと朝の会っていう。そこで、私の好きなお店の紹介をしたんですよ。で、それは飲食のお店で、もうご飯もちろん美味しいんですね。ご飯ももちろん美味しいんですけれども、何よりも接客が良くて、雰囲気が良くて、もういるだけで幸せな気持ちになれるんです。東京ディズニーランドに行ったくらいの気持ちですよ。本当にもう行っただけで気持ちよくなれるところってもう最高ですよね。で、ね、お金があったら幸せとかね、行きたい大学に行けたら幸せとか、本当幸せっていろいろあると思うんですけれども、最近思うんですけれど、普段生活しててね、そんな毎日幸せじゃないようなことばっかりあるような気がするじゃないですか。パワーポイントで気がするんですよね。物は思いようでね、例えば自分になんかこういうことをやってくださいって難しい宿題を与えられた時とか、これは自分が成長することができるかもしれない、なんて幸せなんだ、捉え方だと思うんです。私そういう風に強くなりたいなって常々、ね、最近思うんですけれどもね、やっぱりね、人生いつになってもね、困難って待ち受けるんです。でもね、これは困難っていうんじゃなくてチャレンジングなことですよね。こんな挑戦が自分にやってきた、こんな試練が自分にやってきた、試練だと思ったものに対しては自分がそれ成長するチャンスだなっていうふうに思って、それをどうにかしてやろう、これがどうにかなった時ってね、きっとね、幸せなんです。またその考える過程を幸せって考えるんです。もう下手したら自分が病気になった時には、病気になったってことは今までのこういう生活が悪かったんだっていうふうに考えることができてよかったって思う幸せということですね。何でも幸せになり得るんだと思うんです。オードリー・ヘップバーンのこの言葉っていうのはちょっと深いと思いますね。何より大事なのは人生を楽しむこと、幸せを感じること、それだけです。だから、ね、幸せを感じるっていうものじゃないものもきっと彼女は幸せに感じてたんだと、勝手に私は思うんですよね。そういうふうに思って生きた方が世の中のもの絶対楽しいし、人生はきっと楽しいんだと私は思います。さあ、では今日は学校選択問題の、題目5番です。ついにクライマックスでございます。今日確率の問題ですね。中学2年生の問題です、やっていこうと思います。今日やる括弧1番は、とっても簡単です。読みましょう。はい。1から6までの目が出る1つのサイコロを投げて、出た目の数によって次の設定に従うように作られているロボットがあります。このロボットを上から見た図のように半径1メートルの円の中心に置き、サイコロを投げるときに下の角問いに答えなさい。ただし、サイコロはどの目が出ることも同様に確からしい。これいつもあるやつだよね。ロボットの大きさは考えないものとしますね。1から4が出ると半時計回りにロボットがガインガインガインって回るんだって。1が出た時には90度、2が出た時には180度ってこういうことですよね。はい、こうやって回って前方に1メートルだけ移動すると言ってます。はい。5の目が出た時には後方に1メートルだけ移動します。で、6の目が出た時は回転も移動もしないということです。1番。はい。ロボットは今ね、こっちを向いてるとしましょうね。私のこのペンが向いてる方向だとしましょう。ね。いいですか。はい、括弧1番です。サイコロを1回投げるとき、ロボットの位置が円の周上となる確率を求めなさい。サイコロ1個ですから、1から6までの全ての目を見れば勝利でしょう。はい、私よくこの動画で言うセリフがあります。こういう問題は原理的に考える、片っ端からやればいいですよ、こんなのって話ですね。やってみましょう。こう向いてるんでしょ、ね、でサイコロのもし1が出たとしましょう。そうすると90度回転して1メートル飛ぶ、つまりここに来るわけでしょ。はい、ここがサイコロの1が出た時です。ほら、円周上だよね。2の時はどうですか。180度行って1メートル進む。2の2はここでしょ。同様に3はここでしょ。4はここでしょ。5は回転しないでそのまま1メートル後退するって言ってるわけだから、ここでしょ。この点ですよ。2と同じ点ですよ。で6は回転も移動もしないって言ってるんだから、この中央の場所に残っているわけです。問題なんだっけ。ロボットの位置が円の周上になっているのは
6回中5回で6分の5。終わり。ね、原始的に落ち着いてやればできる問題でした。ね、今日はこれでおしまいにします。幸せに感じる人生、素敵ですよね。皆さんも、そういう風に物事の発想を変えられるようになると、きっと毎日幸せな気分で過ごせると思いますよ。それでは今日はこの辺で。またね。